ヨーラクランボベロニア・ジャポニカ・マキノは小型の卵化植物。ぶら下がるように着生し、水上の果樹を垂らす。常緑性の多年草で着生植物。複数の茎がより集まるように出て、下向きに垂れる。茎は短く、葉が蜜に出る。ニセリン系はない。茎の長さは1から4センチメートルになり、葉が4から10つく。葉は、 袴状で左右から扁平になっており、長さ1から3センチメートル、幅は2から5ミリメートル、先端は急に狭くなって尖る。下記は4から6月。茎の先端から果序が出る。果序は長さ2から8センチメートルで細長く垂れ、ごく小さな花を多数つける。個々の花は輪生状につく。花の基部には細いツトがあり、卵状皮神経、膜質で、 長さ0.5から2ト、mm、ル、先端が鋭く尖る。花は淡い木褐色で、学園は長さ0 5ト、mm、ル、高卵形で先端が丸い。側多弁は、学園よりやや短くて卵形。新弁は、全体としては、基部が幅広く、東卵円形だが、先端は、深く切れ込む。基本的には、側列弁と中列弁に分かれるが、中列弁がさらに三列するので、 全体としては五列して見える。その中で中列辺の中央の列辺が一番小さい。名前の由来は洋楽欄であり、過女の垂れ下がる様を洋楽になぞらえたものである。他に紅葉欄、氷扇欄の名もあり、いずれも葉が扇のように広がってつくことによる。前者はこれをモミジの葉に見立てたものである。本州から琉球列島に分布する。本州では北は 宮城県まで知られる。樹木の幹につくが岩の上に出ることもある。この種が属する洋楽乱族は世界に約300種があり、日本ではこの種の他に以下の種がある。本種とよく似ているが、より大型で、特に洋服が5から8ミリメートルと大きい。また、神弁の形などにも差がある。本州南岸部以南に分布し、国内では干渉価値はほとんどない。 が、最初の対象とされ、各地で減少している。多くの府県で、絶滅危惧のどれかに取り上げられており、情報不足とする県も、少なくない。以下、佐竹ほか、P221 横田、橋本 P171、北村ほか P44 末期の P897、日本のレッドデータ検索システム、2014年5月3日、閲覧。ありがとうございます。